コーヒー YouTuber とかのお伝え教えてるくるくるやめて、うわー、でもう外に出たらあっという間に夕方になってますね。めっちゃいい、めちゃめちゃいい、ラテのクオリティが上がると景色がそうではない。気づいたら黒磯駅の近くにいます。西田さん帰っちゃったな。はい、ああ、はい、ということで気づいたらもう一泊することになってました。無意識で今朝7時半に大森さんに借りた部屋の中で宿を取っていました。そう、人生はボーリングです。目の前にあるピン、やや遠く離れたところにあるピンをいかに倒していくか、あるいは残すか、それが人生です。さて、大森選手投げた、あれです、あのガーターです。人生がガーターになってます。すごいな、あれです、ガーター。あの昨日あれなんですよ、西那須の店に立ってて、はい、お客さんが来て、はい、でどっか遠くから来てお客さんなんですけど、はい、その人が泊まってた宿、はい、そう聞いた宿にしました、はい、なんか風呂がいいですよって言ってたんで教えてもらった宿に早速、あ、早速もう翌日に泊まるっていう、来ましたよ。あ、高校の時からずっと、そうなんですよね、ずっとね、このねマルシンラーメン、ちょっとじゃあ潜入して出てきたらあれしたいと思います。グググググ。このこの世の全てが地平線です。値上げしましょうか。いいですよ。うわ、地獄だよこれ。いただきます。すごい、郵便局大森さんに送ってもらって増えた荷物を送りました。これからちょっと一人でふわふわ歩きたいと思います。大森さんは会議に行きましたね。あ、これこれやね、マットプレス、あのこれです、今動画出てると思いますね。数日目のパーティー宴の時のバカでかいピザのやつ、ほらでかい、美味しかったですね。これが黒磯にあるってことですね。絶妙に雨が降ってますけど、駅前プリントしてたら可愛いカフェがあるんで、ここでコーヒーテイクアウトしようかな。もう電車が全然なさすぎてびっくりしましたね。あと20分ぐらいあったんで、コーヒーテイクアウトしようかな。アウトレット行こうと思って、この駅前の那須塩原駅前の行ったカフェ行ったら、ここもやってなかったですね。すっごい雨だ、厳しい。いや結局来ました、延長戦に、しかもがっつり楽しんでるっていう、ホテルまで取ってアウトレットにも来て、結局大森さんが早く仕事終わってすぐ合流しました。でビームスまでダッシュしようぜ。でも旅先で服を買う癖があるんで、特にビームスで。なるほどね。岡山でも福岡でも買ったんで、それちょっとぶちかましたいと思います、ね。ビームスまでダッシュしました。お買い物全然まだしてないですが、人生初のフレッシュネスバーガーを食べようと思います。何があるのかも一切知らないですけど、うわー楽しみだな。じゃあ入って、失礼します。どうぞ、ローズヒップリップ。ありがとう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 。世界。いただきます。グッバイ。おしゃれだな。僕コーヒー頼むこと頭になかったの。アボカドサンド。あ、じゃあね、クラシックアボカドバーガー。チーズバーガーですね。いただきます。うまい。いただきます。うまかった。お世話になりましたって言って劇的な別れを告げたわけですけども、気づいたらまだいるっていう形でね、ガチガチの焼き鳥を食べて帰ってまいりました。ちょっと顔が赤いんですけども、急遽ホテル青木に失礼することにしましたね。5000円で
朝食付き。明日の朝、まあ、どっかコーヒー屋でも寄りながら東京に帰ろうかと思います。マジで実際、8日間ぐらいほとんど勤務してた形になるんで、まあ、ご迷惑たくさんおかけしたんですけど、明日からスタッフの方々とコミュニケーションがないと思うと、若干寂しさがあるというね。このツインルームで、ね、一人で寝たいと思います。露天風呂だな、まず。グッ！サウナは昼からだったんですけど、やってなかったんですけどね。お風呂貸し切りで最高でした。ということで、ここからは毎朝生中継第1本。水曜日は全国各地のネットワーク局のアナウンサーがご当地の最新情報を中継で伝えてくれます。さあ、昨日はですね、カープが勝って朝ごはんを食べて散歩に行ってきました。30分ぐらいですかね、とぼとぼ歩いてました。で、帰ってきてコーヒーを、この素晴らしいお部屋で穏やかな空気の中でコーヒーを飲もうと思ったんですけども、そうですね、セットは持ってきてはいたんですけど、コーヒー豆を準備するの忘れましたね。そういうね、ことになってます。ということで今ね、ゴロンとしちゃってるという、そういう形ですね。そんなことあるんだとびっくりしましたね。カバンを開けて、まあ、これもね、受け入れるしかないというか、まあ、ここのね、お茶飲もうかなって感じですよね。なぜかお菓子をちょっとね、一口ぐらいの厚さがあるんで、これを飲むしかないですね、ホテルのやつ。自分でやったことあるかな。おな、ああ、ありがたい、バックになってますわ。カモンカモンカモンってことで、グッ、いいっすね、いいね。外の散歩マジで気持ちよかったですね。歩いてる人なんか一人もいなかったけど、中学生みたいなチャリンコで通学してる人いましたね。まあ、ちょうどあれか、もうゴールデンウィークはって平日なんでね、完全に延長戦ですよこれ。くん生羊コーヒーさんの生放送で、なんか謎の景品みたいなやつで出した、なんだこれ、ガレット、トラピストガレット、フランス風菓子ですね。これをぶち込みながらお茶って最高やんけ。朝飯もすごく良かったですね。品数めっちゃ多かった。確か朝食抜きで4400円、朝食ありで5000円とか1人、結構安いですね。そして風呂がね、最高だったんで、残念ながらサウナは入れなかったんですけど、朝一サウナしようと思ったんですけど、朝一はね、サウナもお昼からだったという形で、延長戦がまさかね、こんな素敵になると思わなかったし、適当に決断してよかったです。ちょっとおしゃれだな、お風呂。ググッ、よっしゃ、ちょうど一渋さで美味しいお茶入りました。カモン、うまい。音楽かけながら、あと1時間もないか、30分ぐらいゆっくり準備しながらあれしたいと思います。その後、大森さんがたまたま近くを通る仕事があるというかあれなんで、また朝駅まで送ってもらいますね。帰りどっかカフェでも寄って帰ろうかなって感じですかね。多分これが本当の締めになりそうかな。想像以上にいろんなことをさせてもらいましたと。結構ね、動画映ってないところで大森さんと筋トレ行ったりとかっていうのも結構ね、面白かったんですけど、まあ、しかし何より、羊コーヒーで働いた経験というのは私の人生の中で非常に大きな経験になったんじゃないかなと思って。で、例の生配信、グン生も定期的にやりたいと、グンロブグン生も引き続きご愛顧くださいという形です。では、引き続きよろしくお願いします。はい、ちょっと見たことない顔になってますね。気持ちいい。大王子に連れてきてもらいました。大森さんです。どうも。お久しぶりです、大森です。わあ。お釈迦様の誕生日の1ヶ月後なんですよ、はい、でなんか大王寺ではそのお釈迦様の誕生日の日じゃなくて、その1ヶ月後にやるんだよね、なんかね、花祭りってあるじゃないですか、よく。いや、わかんないですね。桜とかこう、はい、わっせろいわっせろいってやる、はい、花祭りってお釈迦様の誕生日をお祝いする、日本ジャパニーズクリスマスみたいな、それをね、今 日やってるんですか。その写真を撮りに行くぞって、ちょっとついてきました。そういう形です。たくさん人がいる。このね、かやぶき屋根のでっけえ、すっごい落ち着く。そしてもう最近めっちゃちゃんと飯食ってるじゃないですか。ご飯ですか。はい、自分の中でご飯をまともに食ってるじゃないですか。はい、おかげさまで全くお腹空かないですよめちゃくちゃ気持ちわかりますね、それ。常にお腹空かない状態が続いてるんですよ。昨日もしっかりと。焼き鳥うまかったよね。マジでうまいですね。うまい、うまい。うまい、うまい。うまかった。宇都宮に、これから宇都宮に行こうぜってなったんで。宇
宮に行こうぜのコーナー、近くまで送ってくれる気持ちも含めて、うん、その辺のカフェで、カフェに、カフェというか、まあ、喫茶店ですかね。うちのおじいちゃんおばあちゃんってそういうの好きだったの、うん、スナックとか、はいはい、でスナックで若い人の歌聞かせてって言って、あの地獄みたいな状況であの歌を歌ったりしました。じゃあコーヒー系 YouTuber らしくね、やっぱ最後はコーヒー、ああトラディショナルな、助かります。見てる人がやっぱりコーヒー系 YouTuber はコーヒーが好きなんだわーいってなるやつをわーいわーいわーい。ちょっと雨降ってんすけど、ね、この山と草の匂いがもういいでしょ、もうもういいんだよ、もういい、こんななんか道の途中にあるというか、わかるかな、いたしておりますよ、営業してますじゃないの、活性じゃないの、いたしております、かわいいこれ。じゃあ、あげますね、ダッツ取ってもらって行きます。バーユで、バーユで、うん、いや、そこ食べるんだ、仕上げから知られない、この世で一番うまいそれ強力ですね、いや、うまそうですね、めちゃくちゃうまい、ツヤツヤ、うん、光が美味しそうですね、うわ、この後に、あ、最後にこれに来るってことですね、そしたら食後に、そうですね、そうですね、やだ、あ、濃い目が立ってる、美味しいですか、グッこれうまそう、これやばいね、うわプルプルしてる、見てこのスプーン見たことない、食べやすさを追求した、うん、ここ何使うんだろうね、そこはもうあれしかないですね、この縁のさ、そうっす、ね、そうそうそう、これ全部隙間空いてるけどうわおおお、意外にというか爽やかな、マジっすか、飲みやすい、口当たりの柔らかい、結構なんかどっしりしてるようなお店の雰囲気で勝手に持ってましたけど、なんかでも入りは多分、はい、深いです、入れ方がちょっとアメリカンっぽいっていうか、なるほど、すごくね繊細なコーヒー、すごい繊細なコーヒー、うーん、ババロアっていうさ、ブザーとかちょっと分かんないですよ、よくそれをちょっと教えてほしい、分かりました、お店の人も意外に弾力ありますね、ずずい、なるほど、ずずい、同じのクリームもつけていただきます、ババロアいいですよ、まあ、まあ何でもやらせてくれてるんですよ、レモンのレアチーズケーキみたいな感じ、レモンのレアチーズケーキ、めちゃくちゃうまい、ツルツルで、マジっすか、ちょっとこっちもちょっと軽く食べてみて、うまいっすか、うわうまそう、かぼちゃのプディングですかね、プディング、プディング、プリンだった、プリン、プリン、プリン、間違いないで、完璧にプディング、うわうまいなこれ、俺もちょっと食べたい、振ってください、これすごいうまい、レモン風味がちゃんとオレンジか、オレンジのババロ、爽やかで、すっごい爽やか、すっごい爽やか、やだ、あの固まってる、はい、あの上品なフルーチェ、フルーチェ上品なフルーチェ、確かに固まってる上品なフルーチェ、それがこれで爽やかなコーヒーと、うん、これねプディンゲスト、プディンゲスト。